このお肉はもう赤身なんで全く脂がないんで食べやすいと思いますね。でなんか油っぽい方がいいかって言ったらあんまり油っぽいほんだらこれがかなと思って。はい。どうもありがとうございます。ありがとうございます。はいよ。ありがとうございます。